はいどうも、松です。うん、ということでね、今回は、ジョジョの奇妙な冒険第3部のね、主人公、九条丈太郎の声真似をいたしました。ということでね、前置きはこの程度で、早速行っていきましょう。どうぞ。キエナ、グッド。なかなか面白いゲームだ。やろう。面白くなってきたぜ。どんな気分だ。やれやれだぜ。やれやれ。一安心といったところか。道というものは自分で切り開くものだ。てめえの能力はすげえ危険だ。むやみやたらとカッとなって使うんじゃねえぜ。てめえのツケは金では払えねえぜ。 Do you understand? こんな俺にも吐き気のする悪はわかる。マヌケは見つかったようだな。俺はコケにされると結構根に持つタイプでな。もうてめえには何も言うことはねえ。とても哀れすぎて何も言えねえ。おめえ、俺たちのことをよく予習してきたのか。バレなきゃイカ様じゃねえんだぜ。てめえの場合全然かわいそうとは思わないぜ。てめえの範囲はたった一つだぜ。たった一つのシンプルな答えだ。てめえは俺を怒らせた。まだ怒り足りねえぜ。最後まで見てくれてありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。それでは次回の動画でもお会いいたしましょう。バイバーイ。